monthly special program on the last Sunday of every month. Crimo Radio.皆さんこんばんは、アレキサンドロス、ベースの磯部ひろゆきです。毎月最終日曜日夜8時から月1回のマンスリープログラム、アレキサンドロス磯部ひろゆきのナビゲートでお送りするゴリラ・ラディオ、今月も始まりました。はい、皆さんお元気でしょうか。まあ始まりましたとはいえですね、実は今日は我々アレキサンドロスは山口県のワイルドバンチフェスに参戦しておりますので、この放送はですね、実は事前に収録をしておりますので、実は今部屋で一人で、また寂しく喋ってるんですけれども、今ちょうどワイルドバンチ多分我々のステージ終わってちょっとしたぐらいなのかなと思います。ごめんなさいね、終わってすぐね名古屋に駆けつけることも考えたんですけども、ちょっとどうしても間に合わなさそうだったので、今回はこのように収録でお届けいたします。さあ、アレキサンドロスですね、ついにフェスシーズン、我々にとってのねフェスシーズンが始まったなという感じですけれども、過去数週間、まあもちろんリハーサルもやりつつレコーディングもしつつですね、順調に曲を仕上げてきておりますという感じですね。まあしかし最近ちょっと暑すぎて、皆さん大丈夫ですか？フェスもねちょっと正直心配になるぐらい暑いなと思うんですけれども、まあ、あの水分ちゃんと取って、日陰にもちゃんと定期的に入ってね、皆さん、日々過ごしてくれてるといいなと思っております。さあさあ、今日のテーマなんですけれども、そんなね暑い夏ですので、あなたにとってのひと夏の思い出といえば何ということで聞いていきたいと思います。あらかじめ、メッセージね、たくさんいただいてます。今日も本当にありがとうございます。これはねなんかちょっと気分的な話なんですけど、毎年夏やってることっていうんじゃなくて、あえてね、まあこのひと夏の思い出といえば、まあねいろいろありますよね、まあ、恋愛だったり仕事だったり、あと学校だったら例えば林間学校とかさ、夏休みになんかあるそういう行事とかね、合宿でもいいですけど、そういうので、辛かった悲しかった、まあ、ハッピーだった、ちょっとね色っぽい思い出なんかもたくさんあると思うんですけれども、皆さんのそういうのをですね今日は、聞いていきたいと思っております。ちなみに俺なんですけど、あんまり実はね、聞いといてあれなんですけど、ひと夏の恋みたいなのをね期待して聞いたんですけど、俺自分であんまないなと思って、だから俺結構ね、だから 部活の合宿とか、あとやっぱねアメリカに住んでた時に、アメリカって夏休み長いんですよ、6月から9月か3ヶ月あるんで、サマースクールとかね、バスケのあのキャンプみたいなやついっぱいあって、そういうのに参加するんですけど、例えばそのバスケチームにね夏限定のに入ってやった時に、そこでめっちゃ友達できるんですよ、すっごい仲良くなるんだけど、やっぱりね夏終わってみんなそれぞれ学校別々だから会わなくなって疎遠になっていくのね。ちょっとねなんかその感じとか切ないなって思ったりしますね。それが俺のひと夏の思い出かな。さあ、ということで皆さんのメッセージ紹介していきたいんですが、その前に我々の曲1曲早速聴いてください。アレキサンドロスで Feel Like。 I feel like singing that word, that word, oh yeah. I feel like dancing that step, oh yeah. I know what's waiting outside that door, yeahSound that is sad.
レキサンドロス磯部ひろゆきがお届けしております ZIPFM Gorilla Radio。 今夜のテーマはあなたにとってのひと夏の思い出といえばということで、お届けしております。いろんな話聞けるの楽しみですね。さあ行ってみましょう。一つ目、千葉県千里さん、ありがとうございます。ひろさんこんばんは。こんばんは。今思い返すと思い出となっているけど、当時は辛くてしょうがなかったひと夏の思い出は高校の時の部活の合宿です。私は硬式テニス部で、夏は山中湖で合宿でした。朝から晩までみっちり練習メニューがあるんですが、ボールを触る時間より毎朝山中湖の周りを走ったり、テニスコートまでの移動が全部ランニングだったりして、それが辛くてしょうがなかったです。あー、部活っぽいね。わかるわ。なんか、走るのは嫌いではなかったんですが、コンクリートを長距離走るのは足が痛くなるし、走ってる間に頭の中で暇で暇で仕方なかったのも辛かったです。余裕ある人の発言じゃんこれ。テニス部なのにボールを打ったことよりランニングの記憶しかありません。でも今はよく頑張ったな、若かったなと思い出です。ヒロさんはバスケ部時代のひと夏の思い出ありますか？それと最近ジョギングをしているそうですが、走ってる間何を考えてますか？ですね、まず合宿やっぱりあるよね。あるあるです。で、まあ俺はバスケ部だったんですけど、今ひと夏の思い出っていうか高校時代の夏の思い出ですね、俺の中では。もはや、なんかこの年だけ、この夏はこうだったみたいな思い出っていうよりは、でもやっぱり辛いよね夏で。合宿って大体避暑地に行くから、テニスは外かもしれないですけど、バスケってやっぱ体育館なのね。で、体育館にエアコンついてないわけですよ。だから避暑地とはいえめっちゃ暑くて、で、まあもちろんダッシュはもう走り込みね、辛いのめっちゃわかるわ。で、走って走って、で、夜ご飯もうね、多分一人米2合ぐらい食ってたんじゃないかなっていうぐらいめちゃめちゃ量食べるんですけど、まあ、もちろんね、一切脂肪になんかならず全部燃え尽くしてるんですね。学生の代謝ってすごいなと思いますけども。ちなみに長距離ね、俺走るの、まあ嫌いじゃないけど大好きってわけでもないんだけど、大体ね、最近走ってると、最初はこう音楽のね、バンドのこととかいろいろこう考えてたり、なんかモヤモヤすることあったらそれとか言って考えてたりするんですけど、だんだん走り進めるうちに俺結構ね、追い込んじゃうタイプで、自分をちょっとランナーズハイみたいになってきて、だんだんそういうのを忘れていくんですよ。忘れるっていうかね、なんて言ったらいいんだろうな、集中しだすの、ランニングに。体幹の感じとかどこに力入ってるとか、呼吸の仕方とかを考えるように、そこに集中しないともうちょっと疲れてくる状態になって、そうなってくるのがね、ちょっとなんか快感みたいになっちゃってやばいかもしれないですね。ただそうやってそこまで追い込んだ後はやっぱりスッキリするし、そういうまあ仕事の悩みとかもね、ちょっとスッキリしてる感じがして、なんかこういい作用はある気がしますね。はい、続きまして、リンノさん、ありがとうございます。小学生の頃のある夏の日、母とアーケード商店街を歩いていると、流しそうめんの出店がありました。初めて生で見た竹の流しそうめんだったので、とても興味を惹かれ、食べたいと母にねだりました。屋外での食事を好まない母だったので、てっきり断られるかと思いましたが、 OK してくれました。緑ある自然の中で食べる流しそうめんというわけでもなく、商店街の風情のない流しそうめんでしたが、初めての体験、新鮮な屋外での食事だったので、今でもはっきりと思い出せるほど印象に残っています。女手一つで育ててくれた母との思い出は、この先もずっと大事にしていきたいです。めちゃめちゃいい話ですねこれは。まあきっと屋外で食事好まない母だったですが、初めての流しそうめん体験させてあげたかったんでしょうね、リンノさんに。わあ、これはいい思い出として一生残りそうな話ですね。こういうの、こういうの、ひと夏の思い出いいですね。お母さんとの思い出、今後も大事にね。今でも仲いいんですかね。一緒に出かけられるようだったら、ぜひ一緒にライブに来てください。お待ちしてます。さあさあ、続きまして、あと1名ぐらいですかね、行きましょう。うさくまさん、ありがとうございます。ひと夏の思い出といって思い出すのは、社会人2年目の夏に見てはいけないものを見てしまった話です。これやばいやつか、もしかして。
残業で戸締まり係となってしまった帰り、あーもうこれフラグ立ってるやつやん、俺読んでいいのかなこれ、でも読んじゃったから行こう。残業で戸締まり係となってしまった帰り、誰もいないはずなのに何やら人の声と物音が、なんだか嫌な予感がしたのですが、いやいや私霊感とかないから、いや泥棒とか、恐る恐る物音のする方向に行ってみると応接室から音が、とりあえずドアの隙間から中を覗いてみると上司の浮気現場に遭遇しました。なんやねん、もう俺マジでビビった今、損したわ。でもよくドアの隙間から中覗いたよね、俺もだったらできないかも。でもその次ね、かっこ大人なヒロさんならお察しできるかとって書いてあって、あの人は事務所の鍵持ってるからいいよねと見なかったことにしてそっと回り右して帰りました。だから事務所の鍵持ってるからね、そこ閉めなくてもいいよねってことですね。まあそりゃ帰るよね。それからすぐにそこの職場を去ってしまったので、かっこそれが原因じゃないです、あの二人がその後どうなったかは知りませんということなんですけど、まあ大人なヒロさんならお察しできるかとってことは、応接室から聞こえた音ってのはそういうことだったってことね。それはね、まあ、中見、まあ見るか一応ね、いやでも場合によっては相当気まずいことになりますねこれは。まずは怖いけどね、その、それだっていうふうに気づかないときは、そんなね、戸締まり係とかも俺絶対だわ。だってもうスタジオとかもさ、結構怖いですよ。夜やっぱり。レコーディングスタジオもそうだし、なんかやっぱね、最後の戸締まり係、そんなんで物音とかしたら俺ちょっともう、嫌ですね。それでなんかドア開けたら、ニーヤンがなんかしてたとかだったらもうちょっと本気で怒るかもしれないですよさあまあでも、お化けじゃなくてよかったですとりあえず、はい、もうそういう話はねと勘弁してくださいということで、それでは聞いていただきましょう。最近出たスマパンの新作からですね、聞いてください。 The Smashing Pumpkins で Sayomi。What's that make me feel?
アレキサンドロス磯部博之がお届けしております ZIPFM ゴリラ・ラディオ。今夜のテーマはあなたにとってのひと夏の思い出といえばということでお届けしておりまして、まあ皆さんのねひと夏の思い出を話しつつやってるんですけども、さあさあ、続いて紹介していきたいと思いますが、福岡県陸さんありがとうございます。私の夏の思い出は友達15人ぐらいで行ったキャンプです。うん、わかる、キャンプいいね。食材の買い出しやバーベキューの準備は大変でしたが、夜見た満天の星が最高に綺麗でした。みんなでワイワイ永遠と飽きずに好きな人の話や怖い話をしたり、夜中に線香花火をしてみたり、徹夜で遊んで楽しかったです。おお、今はもう体力的にできないことなので笑い、夏のいい思い出ですということですね。楽しそう、これは青春だよね。しかもキャンプ場でこれでも徹夜で、これ場所選ばないと怒られるやつだけど、まあ多分選んでやられたんでしょうけど、大体キャンプ行くと早く寝ちゃうからね、これ逆にこう徹夜で遊ぶっていうのはでも楽しいですよね。でキャンプ場ってこう夜一切明かりないので、確かにね、夜空の星めちゃくちゃ綺麗なんですよね。プラネタリウムに行ったみたいな感じになったのを俺も覚えてるんですが、覚えてるんですがっていうか、今でもたまにキャンプ行くと、まあ、夜寝る前にね、飲みながらキャンプファイヤーも消えちゃった後、なんか空見上げるとほんとすごい星ですからね。あれは楽しいですね。しかも夜中の線香花火とかな、これはもう俺何年もやってないぞ。青春ですね。そういう時にね、話す好きな人の話や怖い話盛り上がるんですけど、俺は怖い話はやっぱりちょっと苦手ですわ。でもキャンプいいね。バーベキュー俺もやりたいな。メンバー付き合ってくんないかな。今度聞いてみようかと思います。続きまして、幸子さんありがとうございます。高校2年生の時、我が母校が高校野球の県大会で初のベスト8まで進み、学校中が大騒ぎ。そりゃそうだね。吹奏楽部が急遽応援用の曲を練習し、応援団側も試行錯誤。当日はバス数台で球場に行き、一生懸命声援を送りました。結果負けてしまったけど、荒削りながら逆にそれが一体感を生み出していました。普段見ることのできない試合中の選手の姿がかっこよくて、エースだった先輩が気になる存在に、後に私の彼氏になりましたということですね。すげえじゃん、エースを射止めた幸子さん、すごいね。これはなかなか、だって野球部のエースなんて、しかもねこんなベスト8進出してキャーキャーでしょ。すごいね。ちょうどね、今そういえば甲子園、これ収録してる今日はねやってますけど、今日は休みなんだけど、まあ、ちなみに期間中ですが、あれさ、一回見ちゃうとやっぱこうストーリー性が自分の中でできちゃって、どんどん見ちゃうというか、やめられないですね。でもさ、これ県大会で初のベスト8ってすごいと思うんですけど、その時点でやっぱまあ学校中が大騒ぎして、吹奏楽部はね急遽応援用の曲練習して、応援団側も試行錯誤してバス数台で乗りつけるわけじゃないですか。まあそれこそやっぱ甲子園に出るって相当な盛り上がりになるんでしょうね。俺実はね、前ゴリラレディオのそのそれぞれの選択コーナーでゲストに出ていただいたナオラさん、あのキャラクターデザインのね、ファイナルファンタジーとかのキャラクターデザインされた方ですが、彼が出雲出身なんですね、島根の。で、今独立されて出雲ワークスっていう出雲にこう会社があるわけで住んでるんですけど、今年ね出雲の大社高校という出雲大社の高校が大躍進しておりまして、今この放送時点では次準々決勝に進むということで、直良さんとねちょっと LINE でやり取りをしたんですけど、すごいですね大社高校って送ったら、やっぱり地元お祭り騒ぎみたいですごいと。でちょうどねその話を聞いたばっかりだったので、この幸子さんの話はすごく現実味があるというか、自分の中ですごいリアルですね今。しかもエースを落とす女幸子、さすがでございます。はい、これはいい思い出ですね。でも一生忘れないと思います。選手もそうだし、こういう応援側もね一生忘れられない思い出になってるんですねというのがよくわかりました。ありがとうございます。
じゃあ続きましてメッセージです。東京アーロイアヤさん、ありがとうございます。20代の頃海で高い波に飲み込まれて溺れてしまいました。おーおーおおお、助けを求めても波音で声が届かない中、近くにいるサーファーが気づいてくれ、サーフボードに捕まりました。よかったね。落ち着いて立ってみて足つくよと言われ、立ったら海面は太ももあたりでした。笑い。あー、これはオチのように聞こえますが、その時はパニックで冷静になれなかったんです、ということですね。水泳も習ってたのに、自然の怖さと救助の感謝を痛感したひと夏の思い出です。ヒロさんもスキューバダイビングの時も十分気をつけてくださいね、と言ってくれてますが、ありがとうございます。これね、本当にそうなんですよね。俺もね、昔から水泳もやってて、一応そのなんかこうちっちゃい時ジュニアライフガードみたいな資格取ったんですよ。でその時にやっぱこういろいろ教えてもらう中で、俺もこれ教わりました。人は本当に水深20センチぐらいでも溺れることができてしまうんですよね。まずその波に転がされて上下感覚わかんなくなったり、平行感覚わかんなくなったりすると、どっちに泳いだらこう水面に出れるのかっていうのは本当にわかんなくなって、パニックに陥るんですよね。だから体全然こう水面にいるのにバタバタしながら溺れていく人もやっぱり中にはいるので、これはですね、そうそう、本当にアーロイアヤさんみたいに気をつけてください、皆さん。自分も気をつけます。はい、スキバやるときね。普通にプール行ったり海行ったりするときもやっぱりそういうことを教えられた経験があるんで、俺めっちゃ気をつけるようにしてるんですけど、ぜひぜひ、冷静になれと言われても無理だろうけども、気をつけて損はないので、本当に気をつけてください。はい、まあでも無事で何よりですね。思い出として語れてよかった話ですね、これは。ではそろそろ次の曲いきましょう。聴いてください。ボストンマナーで Horses and a Dream。You're
アレキサンドロス磯部博之がお届けしております ZIPFM ゴリラ・ラディオ。ここからの時間はヒロズチョイスでございます。番組のスタッフさんや番組のリスナーさんがですね、俺にやってほしいことを2つ用意してくれておりまして、その2つの中から必ずどちらかを俺が選んで実行しなければいけないと、そういう企画でございます。先月はね、公開録音で傭兵と一緒に、傭兵チョイス、ヨーズチョイスみたいな感じでね、お届けしたと思うんですけれども、あれもなかなか方言のやつでしたっけね、面白かったですねということで今月も、そのコーナー今日は一人でやっていきたいと思うんですけれども、今ね、マネージャーのニーヤンからメールで届いておりますので、チョイス見ていきたいと思います。さあじゃあ開きます、ドン、よいしょ、はい来ました。選択その1、シングル2の裏話教えて。9月18日にシングル2がリリースされます。菅田将暉さんが主演の映画クラウドのインスパイアソングに決定しているボーイフィアレス、サードアルバムシュワルツネッカーの収録曲真夜中のリテイクというか、まあこれリアレンジですね、真夜中ドライブバージョン、それから9月2日から小田急線の列車接近メロディーとして使用される渡り鳥駅メロのフルバージョン、さらに新曲1曲加えた全4曲ですが、レコーディングでの裏話やメンバーとどんな話をしてきたのか、新曲に関するここだけの話などゴリラジレスナーにだけ教えて。なるほどね、これはでもね一言で話せないかもしれないな。あと大体ね、裏話は裏の話だからね、表に出せない話がほとんどですね選択2いってみましょう。好きな映画アニメ漫画を1分以内に紹介。はあ、はあははあ、日中お出かけできないくらい毎日暑い日が続いています。そこで日中お家でも楽しめるおすすめの映画やアニメ漫画を一つピックアップして、1分以内に番組を聞いている皆さんが見たくな、または読みたくなるように紹介してください。なるほど、ねこれはこっちにしよう。選択2でいきます。最近確かに暑いですからね、昼間ちょっと休みがあってもちょっと外出るの億劫だななんて実際多いので、昼間からちょっと部屋にこもって、過ごせるようにですね紹介していきたいなと思うんですが、どうしよっかな。ちなみにこの前傭兵はね、ネットフリックスのブレイキングバッドを激推ししてましたけど、ちょっとだけ実は見始めたけどね、まあ面白そう、でもまだあんまり見れてないんですが、今まで俺が読んだ中では、読んだまたは見た中ではですね、これ1分以内だから、そうと決まったら話すわけだよね。1分でしょ、じゃあ OK、 じゃあちょっと深いことは考えてません、たまたま思いついたのでこれでいきたいと思いますが、はい、いきたいと思います。よーいスタート。はい、今日ですね俺が紹介させていただきますのは漫画ですね、漫画なんですけれども、タイトルがマイホームヒーローという漫画でございます。知ってる人は知ってるのかな、多分これ実写化されたのかな、ちょっとねその辺よくわかんないんですけど、この漫画はね、普通のおっさんがいろんな事件に巻き込まれていくというか、自分で事件をしょうもない理由があって起こしてしまって、その先にマジでいろんなものが絡んできて、どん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 と、一つの犯罪からことが進んでいきます。でこれはですねめちゃくちゃやっぱりね、こうただのこう事件漫画じゃなくて、ものすごくミステリアスというか、よく考えられてる、不気味とかっていうよりもこう暗号とかストーリーの絡ませ方、伏線の張り方っていうのがものすごく秀逸ですね。でまだ最終回迎えたわけじゃないので現在進行形で、次が出るの楽しみにしてまーす。ということで終了ですね。1分短っやっぱまとめずに話し始めると短いね1分って。まあでも大体興味どうですか、で持てたのかな、わかんない、でもね本当によくできた話なんで、あの皆さんぜひですね、読んでみてください。マイホームヒーロー面白いですよ。はい、というわけで、今月のヒロズチョイスでした。ということで、ここでも1曲聴いていただきましょう。それでは聴いてください、フォスター・ザ・ピープルで See You in the Afterlife。
but now you can call me Jackie O. Walking in stilettos, breaking down the walls like Jericho. Today I woke up crying, so I went into a church to pray. They said, excuse me, but you'll have to leave a work on insecurity. Ticket for the afterlife. We're the world. The skies are looking kind of mean. Well, I'm thinking of a holiday. What's the weather like in Kiev? Yeah, the sun is peeking out over all the tired faces. Well, my friends were going out last night and I still haven't heard from them. サンドロス磯部博之がお届けしております ZIPFM ゴリララディオ。今夜のテーマはあなたにとってひと夏の思い出といえばということでお届けしております。たくさんのメッセージありがとうございます。引き続き、紹介していければと思うんですけれども、福岡県しおりさんありがとうございます。ひと夏の思い出といえば、この時期に思い出すのは学生時代の部活動です。ちょっと、やっぱりね、部活が青春の人が多そうなので、この辺で何個か部活ネタをですね紹介していきたいと思うんですけれども、しおりさんもそうですね。先日オリンピックで男子バレーがとてもいいところまで行って敗退しましたが、私もバレーボールをしていて一日も休みなく、なんなら泊まり込みや遠征合宿ばかりでバレーボールに青春を捧げていました。今みたいに夏といえばフェス、キャンプ、バーベキューとは無縁でしたが、今思えばいい思い出ですし、その時の友人とは今でも仲がいいので無駄な時間ではなかったなと思っています、ということですね。まあやっぱりね、こうスポーツに青春を捧げて、やっぱ部活ってそういうとこありますよね、ちょっとね。まあそれこそ甲子園なんか見てるとめちゃめちゃそう思うし、自分もねバスケ部でやっぱそうだし、つい先週か先々週ぐらいもね、やっぱり俺もバスケ部の連中今でも仲良くてですね、たまに集まって飲んだりしてるんですけど、そうなりますよね。なんかこう連帯感というかね、一つのことにみんなで集中して乗り越えた経験っていうのはね、消えないというところで、まあ、まさに今俺バンドなんてそうだけどね。続いてもう一個、部活ですね。ゆうさん、埼玉県ありがとうございます。私にとって記憶に残るひと夏の思い出は高校時代の部活の合宿です。書道部に所属していたのですが、夏の終わりになると文化祭の書道パフォーマンスの練習で合宿がありました。書道パフォーマンスっていうのがあるんですね。学校の合宿所に寝泊まりしたり、夜遅くまで練習したり、今思うと青春だったなと思います。渡り鳥で書道パフォーマンスをしたのは一生忘れません。おお、
夏が終わりすぐにある文化祭で全てを出し切った後は涙が止まりませんでした。私の夏の思い出です。なるほど。あ、これはじゃあ文化系のそういう部活の思い出ということで、でもまあ体育会とあんま変わんないでしょうね。こう合宿で、まあ、パフォーマンスの練習をするんですね。ごめんなさい、俺があんまり詳しくないんですけど。でその文化祭で全てを出し切ったってことは、その文化祭で本番があったんでしょうね、きっとね。なるほど。書道の合宿ってすごいね、ずっと書いてんのかな。俺小学校の頃書道やってたんですけど、愛知県のそれこそね、日清の書道教室で、まあ、そこはね合宿っていうのはまあもちろんそこまでガチンコじゃないからなかったんですけどね、やっときゃよかったなそのまんまって思いますね。まあ、ちょっとアメリカでは当時書道教室はなかったと思いますが、全然当時の技術が活かされてないんですよね。しかも今書かないからね、字をね、どんどん退化していきますよ。ゆうさんは今でも字上手なんでしょうか。達筆な人いいですよね、すごく羨ましいです、自分にない部分。続きまして、埼玉県ニーナさん、ありがとうございます。ひと夏の思い出は中学時代の部活の合宿です。山奥の宿に泊まって朝から晩までトレーニングをしました。朝は山の斜面を10本ダッシュして縄跳び600回で、体幹トレーニングなどをしてから大盛りの朝ごはんを食べます。トレーニングの辛さよりも漫画盛りの米と大量のキャベツを食べたことの方が辛かったのを覚えています。何部ですかこれは。すごいね、陸上部、陸上部、なんかもう格闘技ですかみたいな。でもそうかもしれないけどね、柔道とか。縄跳び600回で体幹トレーニング、しかも漫画盛りの米と大量のキャベツ、すごいな。米はねさっきも言いましたけど、俺もうめちゃめちゃ食べたの覚えてますけども、ぜひニーナさん、あの何部だったのかこれ気になるな。山奥で朝から晩までこんなトレーニングしたんだね。これは良くも悪くも思い出になりますね。でも精神力つきそう、なんかこれを乗り越えられたら何でもできそうですね。さあさあ、じゃあどんどん行きましょう。うんた猫さん、ありがとうございます。去年ロサンゼルスに1ヶ月間短期留学と遊びを兼ねて行ってきました。かっこ途中ドロスのロッキーのために一時帰国したけどって書いてありますけど、これ1ヶ月留学してる間に一時帰国したんすか、ドロスロッキーのために。いや、ありがたいんだけどね。ありがとうだけど、すごいな、これほとんどロサンゼルス入れてないな。サンタモニカビーチで夕日を見ながらインナナウトバーガーを食べたのがいい思い出です。あー、これはいいね。日本では見れない景色と味ですごく新鮮でした。ロサンゼルスを好きになった思い出の夏でした。住んでいたヒロさんが羨ましい。いや、俺からしたらうんた猫さんも羨ましいですよ。1ヶ月間もね、もういや、ライブのために一時帰国ってすごいストイックなこと、まあありがたいけど、すごいっすね。でもね、このインナナウトバーガーっていうのは今ね、ちょこちょこカリフォルニア以外でもできてきてますが、もともとカリフォルニアチェーンのハンバーガー屋さんですね。本当にうまいんですよ、これがまた。ちょっと一味違いますよね。うわー、食べたいなー。俺もあのロサンゼルスに行ったら絶対に食べるバーガーですね。なんなら一回アレキサンドロスでテキサスのオースティンにね、サウスバイサウスウェストという音楽の祭典があって、音楽というかまあ文化の祭典があって、そこにライブしに行ったんですよ。そしたらテキサスに初めてインナナウトバーガーができたってニュースになったばっかりで、オースティンになんとインナナウト会って、まあ行きましたよね、迷わず。美味しかったな。インナナウトバーガーとタコベルはやっぱ食べたい。タコベル東京でも今食べれるんですけど、やっぱね、東京で食べるよりも LA に行って食べたい。はい、うんた猫さん羨ましいですね。これはいい夏の思い出だと思います。さあさあ、続きましてマキさん、ありがとうございます。私のひと夏の思い出は線香花火です。おお、このひと夏の思い出が線香花火って言ってる時点で結構エモいですね。大好きだった先輩とアパートの裏で2人でやった線香花火、おお、やっぱこれは激エモですね。その人との恋は叶うことはなかったけど、私にとっては大切な思い出です。あ、もうこれはもうマックスエモですね。
今ではお互い別の人と結婚して会うことはないですが、子供たちと線香花火してるとふと思い出します。だこれはもうちょっと切なすぎですね。セピア色の思い出ということで、はい、いいね。この線香、これもうまあ言ってみればベタな話と思いきや、なかなか実際体験してる人は少ない系の話ですね、これね。ここまでのシチュエーションはなかなかないね、こういうのは。でもこういうのですよ、今だからひと夏の思い出といえばって言ってね、こうキュンキュンしちゃうような話といえば、こういうのをついに来ましたね、マキさん。まあ、今はね別の人と結婚して会うことはないということですけれども、まあ、思い出だからね、こういろいろ、まあ、美化と言っちゃうとちょっと味気ないけど、まあ、自分の中でこういろいろ消化している部分もあると思うんですけれども、それがまたいいですよね、思い出ね。はい、もう同窓会とかで会った時にね、幻滅とかしないようにだけ気をつけておいてください。はい、続きまして、レミさん、ありがとうございます。中学生の頃、好きな男子を含めた男女4人で肝試しと称した夜のお散歩に行った時に、グッパで2組に分かれようとなり、奇跡的にその男の子とペアになりました。おお、なんかここへ来てこういう話がちょっとなんか来てますね。いいですね。いいよいいよ。なのに恥ずかしすぎてやだやだと言ってしまい、グッパをし直したらその子とは別々のペアになり、なんであんなこと言ってしまったんだと落ち込んだ苦い思い出が忘れられません。なるほどね、あるある。あ、でもこれもね、甘酸っぱいですけど、なんでそんな、もうやだやだじゃねえよと、素直にそのまま肝試しとか言ってキャーとか言って手つないじゃえと思うのは、まあその後から考えた話でしょうね、きっとね。その時はそんな風には思いませんと。いいじゃないですか、青春。で、ちなみに続きがありまして、その男の子とは両思いだったらしいですが、結局友達以上恋人未満で終わりました。青春ですねって言ってます。なるほどね、青春ですね。やかましいわっつって。いいじゃないですか、でも両思いだったんだね、実りたかったけど。でもこういうの多いですよね、やっぱね、中学生だもんね、だって、今これを聞いてくれてるリスナーの方の中に中学に通ってる方がいたらですね、ぜひ肝試しで好きな人とペアになったら、もうね、わかるよ、恥ずかしいし嫌だとか、もうね、好きだから言っちゃうんだけど、素直に言っとけ。ぜひとも素直に言っとけ。で、まあちょっとそっからの話は何かあったら、ぜひゴリラレディオに投稿して教えてください。はい、ということで、そろそろ曲に戻っていきましょう。甘酸っぱい話を聞いたところでね、聞いてください。もともとね、このバンドは知り合いでございます。だいぶ久しく会ってないんですよね。イギリスのバンドなんですけども、元気かなというところで久しぶりに名前を目にしたので、かけてみようと思います。聞いてください、ブロッサムズで Perfect Me。Deep, deep, deep.
レキサンドロスの磯部ひろゆきがお届けしてきました ZIPFM ゴリラ・ラディオ。本日もそろそろお別れのお時間でございます。まあ収録でしたけれどもいかがでしたでしょうか。楽しんで聞いてもらえてたらいいなと思っております。まあ俺も今日は山口県から魂飛ばしてますので皆さんのところに届いてたらいいななんて思っておりますが、ここでアレキサンドロスの最新情報をお伝えします。来月9月18日水曜日にシングル2をリリースいたします。シングル1以来のね2ということですけども、この CD は菅田将暉さん主演の映画クラウドのインスパイアーソングに決定しておりますボーイフィアレス、そしてサードアルバムシュワルツネッカーに入ってる曲のリアレンジバージョンですね、真夜中ドライブバージョン、これねシングル1ツアーで披露して評判が良かったらシングルに入れるわなんて言ってやってたらめちゃめちゃ盛り上がったので本当に入れることにしましたということなんで楽しみにしておいてください。そしてそして9月2日から小田急線の列車接近メロディーとして使用される渡り鳥のですねオルゴールバージョンみたいな感じのやつのフルバージョンがこの CD に入っております。渡り鳥駅メロバージョンですね。ぜひぜひ楽しみにしててください。さらにまあ新曲ももう一曲つけようかと思っておりますのでチェックしてみてください。そして初回限定シングル1ツアー版にはさっきねちょっと言ったシングル1ツアーから新宿ロフト公演東京のねを全編収録したライブ映像とオフショットを含むオリジナルフォトブックを収録しておりますということで結構豪華になっております。初回限定版ですね、こちらもぜひ楽しみにしておいてください。そして9月7日土曜日8日日曜日の2日間蒲郡ラグーナビーチで開催されるトレジャー 05X にも出演いたします。我々アレキサンドロスの出演は9月8日日曜日の方です。楽しみにしててください。またロックインジャパンフェスティバル2024 in ひたちなかへの出演も決まってます。ひたちなか久しぶりですよね。楽しみです。アレキサンドロスの出演こちらは9月21日土曜日です。お楽しみにどうぞ。そしてさらに10月26日土曜日27日日曜日の2日間神奈川県相模原市にて野外主催フェスアレキサンドロスプレゼンツディスフェス24 in 相模原を開催いたします。初の主催野外フェスでございますけれども26日土曜日も27日日曜日も豪華アーティストが決まっておりますのでぜひぜひホームページなどチェックしてみてください。そしてですねこちらなんとチケット予定枚数終了となっております。皆さん本当にありがとうございます。満員御礼でお届けいたします。まあ、チケット購入された中で、どうしても都合つかない方なんかはチケトレなんかもあるみたいなんでこちらも、ホームページなどなど確認していただければと思いますが皆さんお待ちしております。はい。また現在ゴリラレディオポッドキャストスペシャルエディションが Spotify などのポッドキャストで配信されておりますのでこちらもチェックしてみてください。さあさあ次回9月29日の放送なんですけれどもなんとですね来月は私磯部ひろゆきが育った日進市が提供についてくれます。イエーイ。すごい光栄ですね。本当に嬉しいです。生まれ育ったところと何かできるというのは。ということで、来月はですねタイトルがそれ仕様になりまして日進シティプレゼンツゴリラ・ラディオとしてお届けいたします。まあね俺が住んでた頃は日進町日進タウンだったので日進シティって言えるのがちょっと嬉しいですけどね。はい、大きくなられてということで、メッセージテーマも実は決まっておりましてテーマは子供時代の大冒険物語教えてということですね。これね大冒険物語と言っても自分にとってのということで結構です。子供時代って本当に家の周りだけがもう世界の全てじゃないですか。ね、家の外出たらもう近所ぐらいしか行かない。ね、そんな中で全員ね誰しもあると思うんですよ。初めてのお使いじゃないけど、まあなんか例えばちょっと自転車で普段行くエリアの外に出てみた時で道もあんま分かんないからすごいドキドキしたりとか、あと普段親のと一緒に車で例えばスーパーに買い物に行ってたとしたら。そのスーパー車で通ったことある道だけど初めてそこを自力で自転車で行ってみた時とか絶対ねちょっとこう殻を一個破って外に出た感あった思い出多いと思うんですよね。俺もちなみにそういうのあるんですけどそういうところをぜひですね、まあ来月ちょうど自分が育った日進市の提供ということなので皆さんの子供自体のそういう大冒険を聞いていこうかなと思っておりますのでたくさんのメッセージお待ちしております。
さあこの後は白井なっちゃんナビゲートのファインドアウトです。引き続き ZIPFM でお楽しみください。では最後に9月18日リリースの初回限定版ですね、シングル2の初回限定版シングル1ツアー版から新宿ロフト公演のライブ音源を今日はお届けしたいなと思うんですけれども、さあさあさあこちらですね、シングル2のリリース楽しみにしていただければと思うんですが、この曲、自分普段はシンセベースという鍵盤でベースの音を出しているんですけれども、シングル1ツアーはちっちゃいライブハウスツアーだったということで、生楽器でベースで弾いちゃえということで、かなりロックなバージョンベース的にはですねでお届けしております。ぜひ聴いてください。最後にこの曲でお別れしたいと思います。アレキサンドロスで Today。 バイバイ。なんとなくね、分かったようなことを言うね。